し。順調。わお、すごい気合入ってるね。でしょ、豪華でしょ。うん、あ、腹減った。うん、気をつけて、熱々だから。あ、あちゃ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 。寝たでしょ。あち。ねえ、すぐ支度しなきゃ、もう来ちゃう、みんな。今日は綺麗じゃない。ありがとう。いいものいっぱいあるね。ピザも。うん。さあ、盛りだくさん。すごいね。あと決めることはなんだっけ、みんな。ゲリー。何？あ、バカ、何やってんだよ。レモン3個しかないんだけど。女王様の言う通り、レモン買ってきましたけど。女王様12個って言ったの、12個。なんで12個もいるの？12個ないと飾りにならないじゃない。何？料理に使うんじゃないの？飾るだけ、レモンを。そう、センターピースにするの。テーブルの真ん中に置くの。大事な飾りなのよ。3個じゃお皿が埋まらない、スカスカでしょ。じゃあ皿やめてグラス使えばいいんじゃないの？グラスなんか使って。もっと小さい飾りにすれば済むことだろう。そんなダサい飾り置けるわけないでしょ。じゃあこうしよう。ヘルスセンターだかセンターピースだかのことは忘れる。はい、忘れた。で、チキンに使おう。ツバが湧いてきそう。チキンの上にレモンを乗せてみ。これはいけるよ。格が一段上がる。料理、見た目も大事っていうじゃないの。ちょっと、状況分かってんの？何してんの？何やってんのよ。ああ、一日バスに乗っててクタクタなの。足がジンジンして、もうダメ、死にそう。ちょっと休憩させて。私だって一日働いてクタクタよ。でも買い物して、うち全部掃除して、3時間ぶっ続けて料理してるの、ほら立って、テーブルセットしてよね。女王様。何よ。もう十分働いた、よくやった、偉い偉い。だからもう終わりにして、頑張った自分をいたわって。いい子いい子って。テーブルセットして。いいから聞いて。じゃあこれはどう？ミケランジェロって画家いるだろう。彼がシックスティン礼拝堂を描いたとき、こう言ったと思うかい。私は15も礼拝堂を描きました。疲れました。ですので16件目は手伝ってよ。私一人に押し付けないで、さあみんなで筆を持って一緒に描きましょうよ。礼拝堂。言わなかった。そして結果はどうだった？名画が誕生した。ちょっと待って。シックスティンじゃなくてシスティン礼拝堂。ミケランジェロは筆3本じゃなく12本頼んだのに。3本しか持ってこなかったって。喋ってたら疲れた。汗びっしょり、風呂入んなきゃ。それにテレビ、どっちみち夜ハイライト見るしかなさそうだしね。シャワー浴びるだけにしてよ。すぐに出てよ。後が持たない。私嫌だからね、一人で全部やるの。分かってる？今みんなが来ちゃったら料理しながら話し相手もやらなきゃいけないでしょ。それだけは嫌だから。あいよ。分かってる？分かってるよ、分かってる。そうしよう。この会が終わったらすぐ。ゲリー。もうワンアウト。あと20分で来ちゃうっていうの。俺がシャワー浴びるのに4分以上かかったことがあるかい？ある、絶対ある。ほら、早くして。ああ、ほらもう来ちゃった。テーブルも料理もまだなのに、うちの親よ、出てよ早く。ほらシャワー浴びてくる。なんでして？すぐ出る。ゲリー、ゲリー。